皆さんこんばんは、こんにちは。お久しぶりです。いろいろと最近はドラマとかたくさん出させていただいて、ちょっとバタバタしていたんですが、ようやく一段落しまして、今日は皆さんにとっておきのお知らせがあります。日本ハムさんのミートフルというブランドのウェブ CM に決まりました。どうもどうも。そこでちょっと最近バタバタしていた私にミートフルさんがご褒美ディナーをご用意してくださいまして、料理しながらディナーを楽しんでいこうという回でございます。そのウェブ CM の公開日は10月下旬になっております。楽しみにしていてください。開けてみますか。開けましょう。お肉が入ってるとは思えない、うん、開けます。わお、うんうん、なんか作り方みたいな。この下にいるのでは。開けます。綺麗なサシが入ったお肉だ。見える？これで見せれるかな。ピンクの綺麗なお肉。あ、もう一枚入ってる。もう一枚入ってるんだけど、これはきっと種類が違うんだよね。なんだろう、何と何だろう。商品の名前が日本とアメリカの最高ランク牛肉食べ比べをスパークリングワインと質問っていうので、和牛、A5 ランクの和牛、和牛のとアメリカのプライムっていう高級のお肉を食べ比べられるという商品ですね。なるほど。お肉のプロが世界中の牛たちの中から選んだというのが、お肉がそうです。最高級な。はい。お？わあ、なんかかっこいいお酒が出てきた。ソムリエがチョイスした絶対的にお肉に合うワインです。絶対ですもんね。絶対的に合う。しかもスパークリングワイン。大人な組み合わせですね。楽しませてもらいます。普段牛肉って赤ワインらしいんですよ。でも今回その牛肉に合うソース、うん、そのパンフレットの中に作り方書いてあるみたいなんですけど、もう一緒に作れるので牛肉とソースに合うワインってことでスパークリングになってます。ソースの作り方も入ってるんですね。じゃあもう完全に計算し尽くされたメニューだ。やってみますか。やってみましょうか。はい、やってみましょう。高い位置から骨らしい。なんで高いとこからなんだろう。満点なくできる。ああ。30秒、40秒ずつ交互に表面を焼く。勉強できました。うん、いやでも思ったよりなんか簡単に素早くできそう。やりますか。やりますか。やりましょう。では調理をしていきたいと思います。まずはソースから。お、結構な量になったな。結構多い。食べちゃおう、これは。うんうん、コンソメキューブ入れた。あと、うんうん、あともうこれを混ぜるだけだ。うわ、美味しそう。これをお肉の上にのせるんですね。 OK。
多分これで美味しくなってるはず。簡単だった。簡単。よし、じゃあお肉を焼いていきます。うん、おお、すごい、こんなの自分で焼いたことない。水分を拭き取るって書いてあった。塩をね、高い位置から。もんでなく。お肉をフライパンに置いてから中火にかける。じゃあ、焼いていきます。中火、どんぐらいなんだろう、これ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。どうだろう、このぐらいかな。音がしてきた。おお、裏返してみよう。おお、このぐらいでいいの。もう一回お願いします。1、2、3。 OK、 やってくれてる。これでまた30、40秒。よし、結構まだ赤いけどちょっと揚げます。おお、すごい、すごい。これで包んで、包んで1分、1分お願いします。開けてみるか。早い。1分から2分ってどっちにしていいかな。開けてみるか。開けます。次、置いたら30秒ずついきます。はい。おー、いきます。裏いきます。おお、すごい、うまくいってるかも。すごい。おお、すごい、生肉おいしそう。すごい、めちゃくちゃ柔らかいんだと思う。包丁がスルスル入っていく。こんな感じ。綺麗。こんな感じ。これで完成しました。しやん、和牛のステーキでございます。うまく焼けた気がする。完璧じゃないですか。ちょっとだけ。いいのでは。オッケーよ。美味しそう。オッケー、できました。こちらが US プライムビーフのステーキです。うまくいったんじゃないかな。食べましょう。お腹すいたし。じゃ、完成しました。美味しそう、美味しそうにできた。早速食べていきますね。このスパークリングワインと、このぐらいかな。ではお肉をいただきます。どうしようかな。まず先にこの和牛の方を。いただきます。おいしい。うん、和牛だけど脂っこくないし、なんかすーいい脂が、ほんとソースすっごい合う。で、一回リセット、水で。一回リセットして、でワインを
うんうん、確かに新鮮な気持ちでね、またワインを楽しめるかも。じゃあこの US プライムビーフもちょっとこっちがかなりレアな感じで焼けたんで、うん、うん、美味しい。こっちの方がなんか身がこうギュッとしてて、同じソースだけどなんか全然違うな、うん、当たり前なんだけどうん、どっちも美味しい。交互に食べたいかも。あ、これでまた水を飲んでペアリング。じゃあ次はシェフおすすめの、食べ方その2、その2 で、リセットせずにワインも楽しむっていう方法ですね。いきましょう、いきましょう。ぎこちなくなってきちゃった。口の中からなくなった。この状態でここにまだなんか油が残ってるからワインをいただきます。うん、やっぱこれだなここにこう喉に残っていた油と混ざり合ってヒュって流れてったような感じ。やっぱなんかこの組み合わせいいですね。いや結構お忙しいというお話だった。ゆったりくつろぎながら撮る動画もいいんじゃないかと、うん、ありがとうございます私あの主演ドラマも食べてたし、確かなんか食べる人になってる最近は結構怒涛の時間怒涛のというかなんかすごく重なってありがたいことなんだけど、全然タイプの違う役とかが同時に重なったから大丈夫かなと思ってたけど、でも一つ一つすごい面白くって、なんかすごく達成感に包まれてた。これって頼めるんですよね。ちょっと実際にサイトを見てみたいこれだ、お酒ペアリング、 お肉とお酒が恋に落ちたら素敵なフレーズ。注文してから2日から5日ぐらいで届くらしい。早いですね。いや本当に美味しい楽しい時間でした。こんなに簡単になんかお店みたいな、お料理が食べれて、でそれにぴったし合うワインと一緒に楽しめて、これはすごく、新しかったですね。ミートフルさんでは今回肉肉割引があるそうで、概要欄に載っているのでぜひ見てみてください。ではありがとうございましたまた近々会いましょう会いましょうありがとうございました。